トライアンフのトライデント660、リコールですね。はい、リコールが出てましたので、ディーラーに、ね、出して、はい、対策をして、もらいました。はい、外3702っていうね、番号で、最近もうステッカー貼んないんですかね。はい、そんな感じがしますね。はい、で、ですね、マップホース、いわゆる吸入不圧センサー用のホースみたいなね、不圧センサーのホースが不適切ということで、正しい数値を読み取れなくなってエンジンがストールする恐れがあるということでございます。1416台、のリコール対象車両ということになります。ということですね、お持ちの方はお近くのトライアンフディーラーですね、お電話して、そして、対策していただくのがいいのかなと、思います。はい、それで一応ですね、この整備点検ハンドブックね、この点検整備ハンドブック、こういうのがありますんでね、でここに一応ね、書いて記入するっていうね、感じになります。はい、装着済みアクセサリーで、どっかにね、定期点検記録でトライアンフからのうんたらかんたらっていうのがあるんですよね。はい、あ、これですね。はい、メーカーとしての責任を果たすため定期点検で指定されている項目以外のメンテナンスをお客様の販売担当販売店に依頼することがありますと。追加で実施されたメンテナンスの内容は販売店がここに記録しますということで、まあ、トライアンフ柏は、ね、日付10月25日で SB609 って書いてありますけど、はい、これがまあその内容ということになるかと思います。はい、ということでですね、はい、戻ってきましたんでね、はい、これでとりあえずね止まるで一応ね2台ほどあったらしいです、症状としては。その2台ね、で、どういう理由でそれが分かったのかっていうことで、自社、社内のあれでっていうことですけど、はい、実際、まあ、他の国でね、例えば起きててね、それでだから日本でもっていうね、うん、まあということはあるかもしれないですよね。はい、ということですね、トライデント660、はい、トライアンフの今のこのラインナップの中では一番安いモデルということで、まあ、エントリーモデルの位置づけのようですね。はい、直列3気筒エンジンということで、はい、まあ、日本だとヤマハがね、作っておりますけど、こっちあれですかね、カムチェーンで、これカムチェーンテンションなんですかね、これね、こういうで、これ表情違うんじゃないですか ね、ちょっと違うね、右と左でね、はい、違う表情になっております。はい、まあ、これがあのサイドカムチェーンの特徴かなと、思いますけどね。はい、でデザインがねいいじゃないですかね、トライアンフはねやっぱり最近のモデルっていうのは攻撃的な感じのねデザインが多いんですけども、非常にねこう、しっくりくるようなね、うん、これだったら私よりも先輩ね、まあ、私も多分これそうですね、ストリートなんとかよりこっちの方が好みのデザインかなっていう感じはしますけどね。でこれ丸面ね、はい、もちろん LED になっております。はい、で、色の配色がいろいろあるんですけど、これはここが赤ですね。はい、でここが黄色いやつとかもありますかね。はい、であとここの色がちょっとね変わったりとかね、うん、でこれなのユニオンジャックっていうんですか、いいですよね。はい、ね、デザインをしてあって、このあたりも非常に、おしゃれな感じがいたしますが、どうでしょうか。はい、でですね、これ一応未使用車なんですよね。未使用車なんですけど、だからこうナンバーとかね、ほらまだ取り付けてないんで、ここの穴とかも開いてないね、開けてないっていうね、はい、そんな感じでございます。で要は一応ね、納車整備済み未使用車っていうね、感じで、出品はされていましたが、登録はされております。はい、今年ですよね、今年登録されてるんですが、ただプロードとかを見るとやっぱりこれはね、整備しなきゃダメだなっていうね、そんな感じがしますんで、もちろんうちの整備っていうね、はい、そういうのはやります。はい、それからのお渡しということになります。で車検は3年、今年の確か5月ぐらいだったかと思うんですけどね、5月か6月の登録だったかと思います。ですのでまだまだねこれから、はい、十分残っておりますので、はい、ということでですね、うん、デザインがね、はい、非常にこうね、ネオレトロ感もあってね、非常に魅力的な、はい、モデルかなと、思いますけどね。はい、まあ、ちょっとねキャリアが欲しいなとかね言う方もいらっしゃると思うんですけど、まあ、キャリアつけるとこうデザインがね
こういうところがこのタイプの難しいところかなと、思ったりしますけどね。はい、まあ、これベーシックな車両なので非常にいわゆるエントリーモデルということで装備的にはね、高い部品を使ってはいないんですよ。例えばサスペンションとかね、前は調整機能ついてないですか、後ろもいわゆるね、バネプリロードだけ、はい、の調整ですので、まあ、シンプルなんですよね。はい、ブレーキとかも片押し2ポットとかね、はい、そういうのを使っていただいて、うん、ただそうは言ってもですね、例えばねブレーキの、まあ、マスターシリンダーこういうね一体型ですけど、こういうちゃんと調整ついてたりとかね、うん、このあたりはね、やっぱり乗る人に合わせてちゃんと調整できるようになってるっていうのは好感が持てますよね。はい、で、まあ、でもこれもね、日清の、まあ、よく見る一般的なタイプなんですが、ちゃんとここにねキャップはトライアンフ仕様になってますし、それはいいですよね。でもちろんこちらはねもうクラッチなんでここでね、はい、ただ、まあ、遊びはちょっとね作っとかないとっていうね、ありますが、はい、で灯火類全部 LED ですしね、その辺はちゃんともう最近のオートバイしてますかね。はい、そんなことを思います。はい、という感じでですね、はい、トライデント660でね、はい、こちら戻ってきましたんでね、はい、こういうとことかね、まあ、ここにもトライアンフランス入ったりとかね、まあ、メーターの中にもねマークが入ったりとか、うん、こういうところはやっぱりね、オーナー心をくすぐるのかなと、そんなことを思ったりします。はい、ということで、トライアンフのトライデント660、登録済み未使用車、こちら、はい、リコール対策を完了ということでございます。